いや、まあ、流れで、まあ、そうやって多分、まあ、一からこうやってエストニア語の発音うん。とか始めてみて、はいはい。で、エストニア語の作品を歌うときに、うんうん。難しい発音とかってありますか？いや、それはもうダントツでうーの発音ですね。あ、おの上にね、よろおにこってついて。あれがやっぱりダントツで難しくて、う。うん。あの、まあ、今はもう YouTube とかがあって、なんか発音してる人の顔とか口で見れるけど、昔はそんなのがなくて、これどうやって出してんのと。で、なんか物の文献を読んでも、こういまいちピンとこないと。っていうのうん。があって、やっぱ最初は苦戦しましたね。で、ただ、うん。エストニアに2019年に行った時に、うん。彩香ちゃんの家にお世話になって、で、その時にうん。エストニア人にその発音をちょっと間近で見させてもらおうと思って、ちょっとゆっくり発音してもらえますって言ってビデオで撮ったんだけど、それがすごい参考になって、あ、うん。うん。口横に引っ張るんだとか、うん。なんか、うん。おって見た目だけど全然おじゃないんだとか、で、なんか曖昧でもないんだと、はっきりなんかこあ、そうですう、ね、フォね。ルムがあうん。る母音なんだっていうのを気づいて、それからはなんか明確に教えられるようになって、うん。うん。あとやっぱりなんか、自分が東北出身で、ズーズー弁で似たような発音があるなと思っていて、って発うん。音が。うでは、それん。だと思えば発音しやすいなっていうのは思って、うん。で、今はだからなんか、あんまり難しく教えなくて済むようになったかな、そのおかげああ、で。なるほど、なうん。るほど。ちゃやっぱりね、んとなんか、うん、うん。正解が分かって教えられるようになっうん。て。やっぱりそうでも、いう意味でも、なんかこうやってオンラインでもできるけど、うん、現地に行ってそこで触れ合ってみたいな、一うん、緒に隣で歌ってっていうのうんうん。と違いますよね。そうそう、やっぱり耳で入ってくると、なんか分かるものがあるけど、やっぱり CD 聴いてるだけとかね、YouTube 見てるだけではやっぱなかなかその感覚がこう肌に乗ってこないなと思っうん。たね。で、発音は未だにエストニア語やってて難しいなっていうか、その日本人に馴染みがないなと思うのは二重母音の発音の仕方で、うん。あの、例えば何があったかね、メシプに出てくる二重母音は、楽譜を開きますが、えーっと、例えばヤービーバってバエバっていう、うん。ババエバ。エバってね、バエバって二重母音で、カタカナでバエバって書けば確かに読めるんだけど、バエバではないんだなと。うん。うん。うん、うん。バエバってなんかその後へのなんか移り変わりのなんか微妙な感じとか、あとその両方の母音の長さとかは、こう、なかなかこう説明しにくいそうですね。ので、やっぱりなんか、エストニア人もそんなに考えてうん、なんかやってるわけではないかもしれない。うん、なんか感覚的に合うところがあると思うので、それをこう実現するには結構ちょっと練習が必要になるかなっていうのはいつも思ってますね。うん。カタカナでやっちゃうとやっぱり全然ね、エストニア人の発音と全く違くなってしまって、それがね、読みやすい言語ではあるけど難しいなっていう、美しくないなっていう、美しくなるのに時間かかるかな。うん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 。だから今編集してて、リモートでベーハーカーのはいはい。録音を編集してると、みんな一人ずつ歌ってるはずなのに、発音のタイミングがみんな綺麗に揃ってるのね。おお、そううん。なんだ。こう二重母音の発音とかも子音を入れるタイミングとかすごく綺麗に揃ってて、あ、なんか全然苦労することないやと思って。もう嬉しいですね。うん。そんなにうまくいってるはずはないんですけどね。いや、でもやっぱりうん、一人一人の歌い口がなんかすごく揃ってるなというのは、うん、編集してて思いましたね。うん。まあなんかぜひね、やっぱりなんかそうやって話を聞くと、もうなんか本当エストニア語の作品を歌いにバルトの皆さんがね、いうん、つかエストニアに来れるといいなと思ってたんですうん。けど、なんか最後に、こっちから、こっちの団員から出てる質はいはい。問として、次の歌の祭典、うん、2025年なんですけうん。ど、に、バルトのみんなで来たいっていうなんかそういうなんかのを考えたりとか、そういう来たいっていうことはありますかいや、っていうそれは質問。ね、やっぱぜひ行きたいですね。で、やっぱその、今から4年かな？付け焼き場でなく、ちゃんとこうエストニアの文化とか、歴史とか、あとはその合唱の
なんだろう、その独特な良さみたいなのが分かるようになったら、採点に出る権利があると思うんですよ。で、うん。外国人がそのレベルに行くってすごく大変だと思うので、あの、バルト三国の音楽だけをこう専門にやってるっていうところを逆に強みにして、なんか、うん。うぜひね、いつかその歌の祭典には参加してみたいですね。うで、やっぱん。出てほしいし、僕も出たいし、まだエストニアの祭典で、お客さんとしてしか見たことないので、ああ、でも、そうですよね。ううん、ん。スでもテージの上にね、立ってね。そう。で、ラトビアの祭典では歌い手側で乗ったことあるけれども、やっぱり歌い手として出ると、ほんの数日間の経験がすごい、なんか自分の血と肉になっていって、もその出た合唱団、ガイスマンの人たちもみんなそうなんだけど、祭典に行く前と後で別人のように歌が変わる。うん。あれ、こんなにみんな上手なんか、かったっうん、けと思って。いや、わかります。なんか私も一番最初にエストニアに来て一番最初に参加したのが2014年の歌の祭うん典ですけど、うん。その時になんか自分がその合唱式を学ぶ場としてエスうん。トニアを選んでよかったなうーっていうふうん。に、うんうん。間違ってなかったなってうんうん。ああ、心から思いました。それは留学してすぐ祭典があって本当に良かったね。そう、5年いてもね、うん。祭典に参加できない人もいるので、そうだよね。5年っていうか4年間いてもね、うんうんうん。運が良かったです。だからぜひいつか祭典の中で歌って、で、どんなに事前に勉強しても、やっぱり出て中で歌わないと分かんないことの方が圧倒的に多くて、で、それをなんだろうな、肌で感じてみたいっていうのはありますね。で、それを日本に持ち帰って、その感覚で歌ってみたいっていうのはありますね。はい。ぜひいつか実現しましょそうですね。ちょっと今かう。ら稽古を積んで。ありがとうございます。はい。じゃあ、今日の質問タイムはこのぐらいにしておきましょう。じゃあありがとうござまた、はい、いましお願いします。じゃあね。た。はい。